こんにちは、ピープルゲットレディの田地です、はい、こんにちは。今日はちょっとね、みんなに見てもらいたい商品が到着しまして、はい、新しい商品です。そうですね、あのうちが取り扱いをしているアランっていうブランドさん、日本のメーカーさんなんですけど、そこからね、やっとという感じでもう待ってたんですけど、この商品が届きまして、それをちょっと開封しながらお客様にも速報的な感じでね、見てもらおうかなと思っております。でこの商品はもう自分もね、何度ももううちのお店ではもう販売をしてきてるし、あの動画でも何回か出したことありますよね、これはね、ちょっとね、もうピンとくる人はすぐ分かっちゃうと思いますけど、フランス軍の M47、モデル M47 の、日本製で、それをこうリプロダクトしてるパンツになります。で、M47 っていうのはこう前期とかね、後期とかっていう言い方をするんですけど、形としては、シルエットパターンはね、ここトップボタンが一つの、後期型のシルエット、股上の浅さとかね、まあ、深さというかね、ここの深さとか、シルエットパターンは割と後期なんですけど、生地は割とねゴワゴワっとしてるね、あの前期の生地を使ってます。そういうちょっとこうハイブリッド的な感じでね、いいとこ取りの一本なんですけど、自分がねこれをもう7年ぐらいは経ってるんじゃないかな、多分最初買った時から、これが自分が7年はもう履いてるであろう。すごいですね。いやちょっと並べた時に俺もびっくりした。おお。結構履いてたなと思ってたんですけど、こうやって並べるともうそのすごい愛用の仕方がすごいね、伝わると思います。すごいよねこれね、画角にどう画面に今色が映ってるのか 俺不安なんですけど、いや全く色は別物ですね。もう別物だよね、うん、でこうね、もう落ちるところと色が残ってるところとのこのね濃淡もついてね、後ろも出しましょうか、こんな感じ でこのパンツはね、いわゆる硫化染めって言われるやつで、色がねじわーっとやっぱ履けば履くほど抜けてくるんですよ。だからこういう変化を見せてくれるんですけど、うん、これはね、ほんとそのお好みはあるかもしれないですけど、自分的にはもうたまんないですけどね、こういう色の抜け方はね。これなんか日本製なんすねって感じ。そうそう日本のリプロダクトメーカーさんの、なんていうんですかね、ちょっとアメカジ系のリプロダクトさんじゃなくて、このねアランの一番ちょっとポイントとして言いたいのは、もともとはね生地屋さんなんですよ。こうブランドとしての立ち上がり、こう成り立ちが、もともとこの生地を卸してたりしたような会社さんがこの製品を今作ってらっしゃるんですけど、だからもう生地のなんかプロフェッショナルというかね。でこの47だったり M52 とかもリプロダクトされてるんですけど、こうもうこの生地を再現して、そこからパターンを引いて生まれ変わらせるというかね、新しく作り上げるという形を取られてるので、ものすごいこうリアルな感じがするんですよね。でまあ今比べてたのは自分が履いてたやつなんですけど、もう一個ね、はい、なんですか、料理番組みたいにどんどん出てきますけど、これが自分が持ってる、後期型じゃなくて前期、ごめんなさい、はい、前期の、M47 オリジナルになります。ですね、はい、で、ここちょっとさっきのと比べてみましょうか、このポケット周辺のこの色の生地感というかね、この綾織生地のね、このザラザラっとした、まあ、ゴワゴワっとした感じの生地とこの色味。うん、これ実際リアルで見てるとカメラでどう映ってるかわからないんですけど、だいたい同じですよね今ね、うん、俺も今カメラ側に回って見た時に色は確かに若干違いましたね、うん、でもこの質感っていうんですかね、うん、生地の質感、もうこれに関してはもう本当 に一緒にこう古着の買い付けでデッドストック何本が出ましたってたばあのこう重ねてても結構何の違和感もないようなね、わからないと思います。いやすごいね、この生地のね再現度は俺すごいと思います。やっぱアランはね、いつもその生地にねちょっと感動しちゃうんですよね。これはいいね。もう一回おさらいして言いますと、はい、こっちがオリジナルの M47、はい、でこっちがリプロダクトの、アランの M4、ちなみにねこれ M47 っていうモデルじゃなくて、なぜか M49 っていうモデル名にちょっと変えてあるんですけど、こっちがねリプロダクトの M49 になります。
で、まあ、先ほどね申し上げたみたいに生地感もすごくいいし、色味もねもう本当にオリジナルと並べても遜色ないようなねいい風合いなんですけど、じゃあなんでこれがねそんなにうちが入荷するというか取り扱いをずっとしてるぐらい魅力的なのかと言いますと、やっぱりそれはまず一番はねサイズが選べるってことですね。サイズが1番から1、2、3、4番までうちでは入荷してきてるんですけど、まあ、1がジーンズで言ったら30ぐらいですかね。で2からがまあ3、2、3、4、3、6ぐらいのジーンズサイズと同じぐらいと思ってもらっていいんですけど、自分の体型173センチの73キロとかでさっき試着した時は3がぴったりでした。これややこしくなるこのアランは3が自分ぐらいの体型はちょうどぴったりで、4になるとさすがにちょっともうベルトしてもちょっと履きにくいかなと思うぐらいですね。自分の体型だったら3で、基準に考えてもらったらいいんじゃないかなと思います。でこのね自分が所有しているのは、オリジナルの、M47 の、一本なんですけど、サイズが35っていう表記になります。で、フランスとかヨーロッパ系のねミリタリー、得意な人はすぐ分かるんですけど、この35っていうのはこっち5の方がウエストの横の、まあ、ここのウエストサイズですね。5っていうのはね、でこっちの頭に来る3がレングスの数字になってます。だからこれはウエストが5のレングスが3の長さを意味してるんですけど、この5っていうウエストはもう自分のウエストでももうベルトしないとちょっともうずるっと落ちちゃうぐらい大きいんですよ、うん、ただこれはこれでねこのもうズドンと太いね軍パンらしいこうカーゴパンツらしいシルエットが出るので、これはこれでね使い勝手としてはもうベルトで縛ってでもまあなんか履きたくなるようなねそういう一本ではあるんですけど、どうしてもねジャストサイズのやつを探そうとするとなかなか出会えないんですよ。これがまあレングス3はまだいいかな、でもここが、こっちの数字が33とか、まあ、32とか、たまにはもう1なんていうのを欲しがる人はなかなか大変だと思うんですよね。33みたいな数字はもう何本でも欲しいですけどうちでもね1本2本今まで扱ったかなぐらいですよ。もうほとんどこの35がねストックとしては多かったんですよね。でやっぱりこれどうしても履けないと、もう日頃ジーンズサイズでね30とか履いてる人はこんなのもうベルトしたらシワが寄っちゃうんで履きにくいと思うんですよね。でもうそういう方とかねやっぱりジャストサイズで履きたいという方のためにこのアランがね作ってくれてるこの M49 というモデルがもうそれを全て解決してくれるね一本でございます。ポリちゃん的に実物をさっきも実は試着したんだけど、うんはい、かなりいいでしょこれね、めちゃくちゃいいですね。だってもう本当買いそうになってたもんね。さっきあのメーカーさんに在庫はありますかそうですあのもう仕入れてる数ですでにちょっと足りない気がしてるというか、はい、もうメーカーさんにあの今のストック状況をお聞きしたぐらいあの毎回ねちょっと足りなくなっちゃうパンツなんですよ。あのでもねなんでじゃあたくさん入れればいいじゃなんですけど、今後正直に言いますね、お値段が27,000円のプラス消費税、27,000円プラス消費税なので29,700円になります。まあやっぱりこのお値段なのでみんながねもう履き潰してポンポン買えるようなお値段とは自分も思ってないんですけど、やっぱり試着するとこれやばいちょっとこう買っときたいっていう気持ちにさせる一本なんですよ、うんはい、そういう気持ちになりましたね。そういう気持ちになるよね、はい、いや3万円出してでもこれはいいかもって思うぐらい、うん、本当にいい仕上がりだし、例えばね自分がこれ一本履き潰して7年ぐらい履いてると思うんですけど、ここまで履いたらやっぱりまた次の一本欲しくなるっていうのがもう素直な気持ちなので、うんその満足感とか、うん、その値段に見合うクオリティはね十分にあると思うので、そこはね自信を持っておすすめする一本です。これでもめちゃくちゃ雰囲気出てますもんね。うんだってまだ履けるからね、うん、ただ、たじちょっとねウエストがこれ2だったんですけど、はい、次は3にしちゃおうかなってことでウエストサイズがちょっとワンサイズ上がろうかなと思ってますけど、来年ちょっと今ね、はい、ダイエット中なので、はい、来年はまだこっちもジャストで履いて、3はちょっとゆったりした時に履こうかなと思いますけどね、はい、頑張ってください、はい、実を言うとねだから今言った通り実は自分用をねまた、
あの久しぶりの入荷ですけど、自分用1本買っちゃおうかなと思ってるんですよね。サイズの3番これを、ね、数に限りがある入荷数と言っておきながら、自分用に下ろしちゃおうかなと思います。あ、 それぐらい田尻さんが気に入ってるってこと、ね、そうなんですよ。もともとオーダーする時からね、1個自分を買うつもりでね数字を入れておりまして、はい、これを買わせてもらおうかなと思うんですけど、今日はねこの軍パン、まあ今日のこのシャツとか T シャツにももうこのまま違和感ないんじゃないかなと思いますけど、夏になんで軍パンが似合うかといえば、やっぱり T シャツ1枚でもね、様になってくれるというか、やっぱりカーゴポケットがついてるんで、少しこう下半身にこうボリュームがね、アクセントがつくんですよね。でトップスをシンプルにしてもこうなんか夏のコーディネートとしてね収まりがいいという感じ で白 T なんてもうもちろんいいし、ちょっと柄が入ったね涼しげのこの辺のチェックシャツとか着てもいい、ね、いいね、うん、これね組み合わせいいんじゃないですかね。ちょっとねここにあの入荷してきてね、今クリーニングが終わった商品たちがあるので、自分がこの新しいパンツを履いてちょっとこの辺を聞きながらね、はい、このパンツがどれぐらい万能な一本なのかっていうのをみんなにね見てもらおうかなと思います、はい、じゃあちょっとそちらをお楽しみください。はい、今日の格好にもうそのまんまねこの M49 を履いてみたんですけど、どうでしょうかこれは。いや、めちゃくちゃナチュラルですね、うん、なんかすごいリラックスしたね、はい、着こなしで使いやすいなと思います。これね、さっきの説明ちょっと言わなかったんですけど、レングスが日本人体型、まあ、自分が173ですけどね、ややね短足気味と言ってきますけど、そんなに長くないんですよ。でウエストの位置をね結構上げちゃえば、結構ここのウエストはあのミリタリーパンツなのでちょっと深いんですよね。だからウエストをちょっと上げちゃえばレングスはすごいスッキリするし、逆にちょっとこう腰に落として履こうかなってなれば下にちょっとたまりができるような感じです。でどちらにしてもね、日本人の方の体型にあの裾上げをする必要なくね、もうそのまんま履いてもらえるところに割と調整がしてありますので、まあ85とかぐらい、身長がちょっと高身長の方は少し短めなちょっとこうスニーカーがねあのスッキリ見えるぐらいのレングスになるかもしれないので、そこはちょっと店頭でご試着いただいたりね、あのサイズチャートちょっとチェックしてね、あの自分のとどうかなと確かめてもらいたいと思うんですけど、まあ日本人の体型にフィットして、作ってあるシルエットパターンだと思ってください。変にロールアップを重ねなくてもいいと思います、ね、そうそう、オリジナルはもう絶対ねロールアップしてあの履かなきゃいけないぐらいのレングスが多いんですけど、まあ本当ストレートでね、やっぱりここもちゃんとしたポイントになってますので、この辺もなんかそのまんま履けるようなね感じになっています。次はトミーのシャツですね、はい、さっき当てた通りですけど色味がね、うん、こっちもちょっとグリーンが入ってる分なんか落ち着いて、ね、そうですね、スタイルとしてはハットも色味が合ってていいっすね、全体のコーディネートが。シャツスタイルにもね、軍パンなのになんかどことなくこう上品に仕上がるというかね、うん、はい、これ好きですね。これいいね、うん、この辺のねトミーのシャツとかもあのオンラインショップに上げていきますので、はい、合わせてご検討ください、はい、いやなんつってもねこのグリーン系のパンツはやっぱりそのインナーにも入れてるけど、うん、白とこのシャンブレーシャツとこのブルーの色味のシャツと絶対合うからね。完成です。はい、完成しちゃいましたね。太さがあるからありですけど、ね、ちょっとこの着丈のね長いパンツとかはあのもうボタンを全部閉めちゃって、うん、ちょっとこう雰囲気を変えてみると意外にあったりします。結構閉めて着るとどうですかこんな感じでね、うん。いいですね。なんか着丈の長さがそこまで気にならなくなります、ね、うん、そうそう。これも含めて雰囲気になってくれると思いますので、うん、こういう使い方もいいんじゃないかなと思います。そして。一番ちょっと色がまあ入っているというかね、ちょっとカラフルな、セントジョンズベイのね1枚なんですけど、こうちょっとガラガラしいものも軍パンと合わせれば大丈夫ですよっていうのをねちょっと見ていただこうと思いますけど、見せつけちゃった、なんで笑ってるんでしょうかね、この組み合わせ、うん、あ、また印象変わって違っていいですね、いいですね、うん、
なんかさっきのシャツにもあったけど、ちょっとこの黄色が入ってると、そうです、ね、この緑のね軍パンとの相性いいのかもしれないね、うん、いやどれもいいね、うん、なんか何を持ってきてもこの子が OK にしてくれてる感じで、はい、全部支えてくれますね、うん、ちょっと出だしからちょっとね褒めすぎてると思うんですよ俺このパンツのこと、はい、でもそれぐらいいいパンツってことですよ、はい、あの自分のさっきのだってこのね、着ぐるし方がもう異常でしょこのこんなに着てるんだものそれぐらい着たってことですよね。そうそう、それぐらい出番が多かったから、それぐらい愛してるというね一本でございます。すごいねこれ、ほんとね、着てみるとすごいです ね。またいずれこの子もこうなる運命なんで、はいはい、まあ新しい自分もねこれ履いて育てますので、みんなもぜひね、このパンツの良さを実感してみてください。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。